んにちは。上海移住人のチャンネルです。本日もよろしくお願いします。毎月話題の尽きないテスラですが、4月の上海オートショー乱入事件で逆風の中、5月の中国での受注数が半減したニュースが流れてきて、6月28日にはソフトウェアのアップデートリコールの連絡がありました。リコールの内容はアクティブクルーズコントロールの修正ですが、これについては半年乗っていて安全面で気になったことは一度もありません。テスラが問題を解決する的なパフォーマンス技としては全世界に良いアピールができたのではないでしょうか。続いて、今ネット上でモデル Y の大幅値下げと大変な騒ぎとなっているんですが、7月の14日にモデル Y のスタンダード版が発売になりました。内容は性能をほとんど維持して、今までの34万7900元から27万6000元へと、7万1900元、日本円で約115万円安いモデルが発表され、またまた爆発注文が話題になっています。ニュースでは、発表した7月14日に1万台受注、翌日の15日に5000台を受注して、6月の約1万5000台の受注数を2日で追い越しました。そして販売開始1週間で3万台の受注をしています。納車納期もそれまでは3週間前後でしたが、新しい価格が発表され、納期が9月から10月へと、2ヶ月から3ヶ月待ちへとネット上に記載されました。その違いなんですが、外見は全く同じ。違いは後輪駆動と前後モーターとの差。バッテリーに安価なリン酸鉄電池を使用しており、最高速度も217キロで同じ。航続距離はロングレンジが594キロに対して525キロ。0100加速がロングレンジが5秒に対して5.6 秒と、実用的には全く変わらないレベルで、価格が約115万円抑えられています。ということで、今年も絶好調のテスラなんですが、1月から6月の販売台数も、モデル3とモデル Y を合わせて16万台を超えており、昨年1年の販売台数の2倍を超える勢いで売れ続けています。最後に今日は、オートパーキングがどんな感じなのかの実力をお伝えしたいと思います。では、どうぞ。以前の動画で、オートパイロットを開始モードになかなか入らないという動画を流しましたが、最近ここに入れますよと少し斜めに止めてやると確率が上がっています。オートパーキングは駐車の条件を満たした場所で、その横を徐行して駐車後バックに入れると駐車開始のボタンが画面に現れて、ポチッと押すと自動で駐車を行います。
最後までご視聴ありがとうございました。チャンネル登録よろしくお願いします。